はい、皆さんこんにちは。高知熱帯魚サービスの久武です。今日はね、初めてのベタ掃除の極意っていうことで動画1本今から作ります。よかったらチャンネル登録よろしくお願いをいたします。また皆さんのご意見もお待ちしています。コメント欄に書いてね。で、今日ご紹介するのはこれ What's this? これは This is 水通り。水通るって、まあ、名前の通り、水槽の中のゴミを吸い取るんです。吸い取る。これね、全部で容器が1リットルあるんで1リットルの水を吸い出すことができます。だからまあ2リットル吸い出すんだったら2回せないかんけど、とても便利なもんなんで、ぜひ今回またご紹介をさせてください。はい、こういうふうな、まあ、容器に入ってます。で、説明書も入ってます。これが容器ですね。パッパで、お値段の方は1980円です。税込みで1980円。中にはホースもう全てセットされてますから、こっちがボトルの方に取り付けてください。先を入れてあとは閉めるだけ。はい、これでもう完成です。じゃあ早速ここの、これまあ30センチの水槽ですけど、今シンプレックスが産卵しとるやつだからあんまり急激に水替えできないんで、ちょっと苔を取っていきたいなと思って今ライブで撮影してたんで、中の苔をちょっとだけ掃除したいなと思って1リットルまあ水抜きたいと思いますので、ぜひ見てみてください。前ごめんね。はい、使い方としてはこれを押してください。軽く押して離すと、はい、もう水槽の中に水が入ってきます。で、途中にねシリコンの部分があるんですよ。ここで調節ができるんです。だから魚の糞とか簡単に掃除することができます。もう汚い水が今どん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 入ってます。はい、どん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 吸い取ってます。吸い取るです。はい、なんとですね、これ便利なのが、はい、今ちょこっと掃除しましたけどゴミいっぱいね。で、便利なのが1リットルまで入るとピタッて止まるんですよ。だからオーバーフローして、部屋をビチャビチャにしたりすることがないんです。これもとても便利なところです。で、エアチューブなんで、ゆっくり
水替えをしたいとき、例えば刺し水ね、お魚に刺し水をしたりするときにも使えます。はい、これであとね、便利な使い方としてはバケツ、バケツにこれを入れてキャップの上を緩めると、まあバケツ1杯分、まあ4リットル5リットル、まあ10リットルのバケツだったら10リットル、100リットルのバケツだったら100リットル、そのまま吸い出すことができます。はい、であとね、これまあ、キャップを外して中身を捨てて、で新しい飼育水を足して、今度は逆に水槽より高いところにこれを置いて、水足し、ゆっくり水足しもできます。お名前スイトールです。1980円、うちで絶賛発売中です。最近ご紹介してなかったからね、ぜひ、店頭にいらっしゃった方は手に取って、見てみてください。そして、通販ヤフーショッピング店、載せてますから、ぜひ概要欄にリンク載せておきますんで、チェックしてみてください。今日は掃除の極意、シンプレックス、今卵加えてるんですけどね、まあお魚にストレスを与えずにゆっくり水槽の掃除ができる、まあ他にもいっぱい掃除の仕方ありますけど、今日はとっても便利なスイトールをご紹介させていただきました。ためになったなと思う方は高評価、そしてチャンネル登録もお願いいたします。毎晩9時からはベタの何でも相談室ライブで行っています。質問のある方は概要欄に、何でも相談室投稿ボックスのリンク貼ってますんで、そちらからお魚の画像、そして水槽全体の画像、これをセットして、撮影してですね、送ってください。まあ動画の方がね、分かりやすいかなとは思うんですけども、まあいろいろ書かれる方いるけど、百聞は一見にしかずです。まあどんなとこで悩んでいるのかとか、まあ一番肝心なのは水替え、どれぐらいに1回どれぐらいの量を変えていますか。例えば3分の1の水替えしています、全替えしています、ここはぜひ書いてください。はい、あなたのベタライフ応援します。高知熱帯魚サービスの久竹です。またよろしくお願いいたします。ありがとうございました。これ7分しかないやん。あ、まあいいか。はい、ありがとうございました。あ、そうか、水足すとこも撮影しよう。はい、はい、今飼育水を入れてきました。最初と同じようにキャップをして、はい、閉じてください。で、そうか、見えるかな。はい、水槽より高いところに置くと一人でにお水が入っていきます。もう話しとっても大丈夫です。水槽より高いところに置いてください、ね、これで全部入ると、まあ、もう止まっちゃいます。だから静かに、点滴法よりは早いですけども水替えできます。見えてるかな。はい、水出してもお魚はびっくりしないですね。ぜひスイトール使ってみてください。一家に一台あると便利ですよ。1980円です。
チャンネル登録よろしくお願いします。はい、今日も営業してますよ。質問お待ちしてます。雨が降るから出ていけない、撮影に行きたいなって思ってる草だけです。